草じゃないの？ギュってなったんだよ。マジ？ちょっとこれ、行く？もうちょっとだと思うけど、行くの？分かってんのね、場所。もうちょいだと思う。もうちょいな。ちょっとだけ、どうする？出る？行く？行くけど、行くよ。ちょっといいよ、ちょっとだけ。ちょっと待って。ちょっと、何？どうした？いや、なんか、ちょっと待って。ちょっと、うわ！